今日も JR 西日本をご利用16時11分発、さくら561号川島中央駅です。自由席は列車の前より1号車から3号車です。岡山を出ますと途中、福山、広島、徳山、小倉、博多、新鳥栖、久留米、その他に各駅に変わります。